道重さゆみバースデーイベント2018にようこそいらっしゃいました、道重さゆみでーす。はいはーい、改めまして本日の MC ピンキーさゆみです。よろしくねー。よろしくー。初公開さゆみノート、イエーイ。エスカレーターに乗ったんですよ。うん、あれはエスカレーターです。エスカレーターに乗ったんですよ。で、乗ったらまたネギ落ちてたんですよ。で、乗った瞬間に落としたんですね。だから私だけ行ってネギ置き去りみたいなそんな恥ずかしいことがありました。こんな感じで続くよ。私の好きなことをします。もう夢の世界。あ、これ新しいの見たのか。可愛い、可愛いですよね。これの私的に気に入ってる場所は刺繍っぽいんですよ、このシール。シール買ってそのシールを眺めにカフェに入ったりとかしますね。あ、でも可愛いのいっぱいあるな。これ案外やばい。コックさん、私のシールコレクションをご紹介します。じゃーん。基本的になんかちょっと雑誌感覚っていうか見開きをすごい意識してるんですよ。ええ、こっからどうするべき。どんなんだっけケーキって。ケーキってどんなんだっけ。ちょっと分かんなくなっちゃった。ケーキってどんなんだっけ。